ワープワープします。うるさい。イノシシがすごいな。おお、これが小滝か。わあ、すごい。わあ、小滝ですね。ここはまた帰りに行きましょう。ひよちゃん。
それでは清里登山初映像収めていきましょう。いやー、こいつは勝ってマジで正解だったわ。行きまーす。わあ、怖えな。滑る。いけるかそこ。おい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 、そこは無理じゃね。まあ帰りは U の字で帰れるけ。そこ行くんか。わからん。あそこは登れるかどうかがわからん。ああ、でも木がありゃするけど。猿だけな。怖いよ。ここ行ってみる？要は最終的に行きゃいいんだろ。そう。まあちょうどここ平らだしな。まだね、木があるしね。行かれそう？左の方が良かったんかな。左と右どっちが良かったんやろ。どっちもどっちかね。これはダメだやつ。危ない危ない。半島があるけ怖いんだよな。しっかり確認しながらいかんと。石がもげるで。いけるいける伊藤さん。でも猿はどこじゃ今。あれ、猿戻ったか。来た。トゲが痛い。これトゲじゃ。またしてもトゲじゃ。こりゃやばいんじゃない。
マジで崖だな。登れた？頑張って、やしゃしゃしゃって言われても。よいしょ。ああ、これもトゲトゲじゃ。もう、トゲしかない。トゲ嫌だ。どっから行った？ああ、なるほど。結構滝じゃん。雨が降ったら滝になるやつだ。まあ降りるときはまたロープよ。ロープで U の字掛けで行くしかない。ああ。ぐいっとやって、ぐいっとやって。オッケー！オッケー！大丈夫かこれ。足が逆だ。足が逆。少々お待ちを。よいしょ。で、次どこ掴むの？おい。猫っつったのお前。先が降りてる方。に足掛けて、奥の方に、根元の方にかけて、その辺かその辺かについて。お、いけるいける。いけた。大丈夫。ロープが取る？ああ、それがいいかもな。よし。ここ多分登ったらもうない。ああ。近い近い。もうここは楽そう。そこが一番のあれだね。ああ。難所だら。本当がある結構怖い。帰りはこれ U の字だ。ああ、あっちでもいいしな。うん。うん。そこのちっちゃい駅。うん。とりあえずこっちに足掛けにゃ。おお。でね、その上の木にかけんといけん。そこに。そこに足掛けたら届くけ。うん。うん。それでもう、上に。うん。どうやって降りるんだこれ。降りるときはもうロープよ。それか、
左巻くか。意外と左のあっちの崩れたところの方が楽かもしれん。かもしれんしね。うん。まあ、登る方で。うん。どう見てもでもここ道に見えるんだけどな。やばい。何でも道に見えだしたらもう病気だ。病気だ。完全に病気だ。ちょっと平らなとこがあったら道って言い出したらもうダメだ。異常者が。オカピ異常者。毎週登ってんぞおい。こういうの欲しいの。いや、もうつっていいか。掴むところがないんだよな、あんまり。こっちか。こうだな。よしよし。よし、来た。ああ、もう滝の最上部まで来たで。ああ、ほぼ。まあ、ゆっくりゆっくり。登るはなんとかなるけ。折れるってよ。放りゃいいんじゃん。下に向けて。すぐ消えるよ。マジで掴むとこね。ナウはいいけど。これ死んでるナウ。この間のツバメよりハードだなこれ。まああの時ロープがあったけな。ああ。あ、道だここ。獣道だ。来たー。やったー。ああ、最後にトラップが。イエーイ。する土手。やだ。でも滑る岩じゃないよ。あ、滑るかも。
生い茂ってる前より。しょうがない。これ、だって、これ以上先、だいぶ草あったもんな、前。あったね。まあ、春だけな。伸び。も結構あったもんな。うん。やたきにするか。やたきにしよう。どっちにする？まあ、見応えはこっちが間違いなくすごいですけど。草ぼうぼうなんで。どれぐらい草ぼうぼうな？そうでもないよ。俺が先頭に行ってどうするんかって話なんだけど。で、道わからんもん。それなりにどれが道なりなんかよくわからんわ。ブロック塀出てきたよ。橋？どっちよこれ？こっち？ここが道？一歩を踏み出せばそれが道となる。勝手に人の名前、あれを使う。きたな。こっち？これ名前があるん？何滝って言うんだろう。ああ、ほんまじゃ。あ、でも結構高いね。いやー、冬に来るとこじゃないでしょ、ここは。それは博多に山いた時の感じな。あ、猿志滝。これが猿志滝なんだ。行くんだ。いや、こっちよ。いや、そうかね。向こう行かんか、あ、そっか、こっちか。向こう行き止まりだよ。そうか。猿。思ったほど草ないやん。やろう、やっぱり。それ言ったら、もう一個違う滝があるんじゃないかいな。違う滝じゃないかいな。これ滝上に出るやつじゃない。あそこは滝上じゃろ。違うかいな。返して上から行ったんで、向こう回って行ったから。行かれんのここは。うん。猿市。あそこ行くん？多分上から回って行ったはず。ごめんなさい、どこ行くん？滝口に行こうとしてる。ああ。確か滝口、俺も YouTube で見た覚えがある。なんかここおっさんが一生懸命頑張って行きよったわ。うん。なんか見えた？うん、確か降りれんはず、ここは。YouTube も降りれんって書いてあったけ。わあ、すごい。
ああ、なんかあったんだね。おー、すごいじゃん。すごいすごい。おお。これが何滝なん？それ言うたらみんな当たるな。なんちゃら滝。なんちゃら、クモのス。ていうか、ようこんなとこ石垣作ったな。人間ってすごいね。うわっ。ああ。すごいとこ降りた気がするんだね。先生、これ、横に入れちゃる？後ろ2本足入れて、下に2本しか入らん。で、上はカチってやつで。伊藤さん消えた。やぶを突き進みますと思ったら道でした。よいしょ。うわー、ぬかるみだ。つやだ。うわー、うわー、これ滑ったら最悪なやつじゃ。よいしょ。すごいな。でも誰かがこれ木引いとるね。結構作ったな、こんなところに。さっきの滝の下行くん？あ、そこに看板があるじゃん。なんとか淵って書いてあるよ、ちゃんと。吹き細っ。海具淵滝ってよ。ブチブチ。50メートル。よいしょ。
藪を抜けると、そこは川でした。うおー、きれいきれい。カエルがすごい。めっちゃカエル。
す。